とってもいいかな、ちょっとだけ。とってもいいかな、ちょっとだけ。少しだけでいいから、ちょっとだけでいいから、ちょこっとだけ、ちょこっとだけ。とってもいいかな。ちょっとだけでいいから撮影させてほしいということでね、おかしなチャンネルになっているような気がするんですけれどもね、お天気の方もね、雪ですね。この季節ね、このように雪が積もるというほどでもなかったんですけれどもね、雪が降るとは思っていなかったのでね、こちら兵庫県の内陸部北播磨という地域からお送りしているんですけれども、真冬でも今シーズンはね、積雪っていうことはなかったように思うんですよね。雪がちらちらと舞っていたことはね、何回かあったように思いますけれどもね。ということでね、それを目当てに出かけたわけではないんですけれどもね、今日も一番よく歩いておりました河川の堤防を歩いているわけでございますけれどもね、雪が降りますと、それと野鳥とのコラボといいますかね、背景が雪でね、単一化されるというようなこともあってね、野鳥が浮き上がって見るとかいうようなこともね、お聞きしたことがあるんですけれどもね、季節の風景をお届けするという意味ではね、ちょっといつ頃の風景なのかななんてね、思われるかもしれないような形になっているわけですがね。さて、冒頭からご覧いただいておりますこの青Gなんですがね、以前にもね、こういったお天気の時にね、青Gが分かりやすいところに、今ちょっとさえずってますかね、出てきていたことがあるんですがね、頭高なんかもね、後ほど出てきますけれども、こういったね、雪が降った時にね、分かりやすいところに出てきてくれていたことがあると思いますけれどもね。さて、今日のタイトルにね、ステレオ録音っていうようなことを言っておりますけれどもね、ちょっと普段使っていたマイクと違いましてね、ステレオ録音ができるマイクを使っておりますのでね、ちょっとBGM とかね、控えめに、そして私もね、喋らない方がいいかもしれないなんて思ってますのはね、ちょっと臨場感がね、普段の動画とは違ってね、感じていただけるかもしれないですね。ステレオなんていうとね、私が一番最初にね、自分が働いていただいたお金で買ったのがね、ステレオだったんですけれどもね、どうなんでしょう、今のね、お若い方などはステレオなんて言ってもイメージが湧かない方もあるんじゃないでしょうかね。当時はね、できるだけいい環境で音楽を聴きたいというようなことがあってね、ステレオ憧れてましたのでね、そういったことになったんですが、こういった時代が来るようなんてね、その頃の私ね、言ってあげたいですね。ステレオで音楽をお聴きになっている方っていうのはそれほどね、少なくなっているんじゃないでしょうかね。電気屋さんなんかに行きましてもね、身近な量販店なんかではね、それほどステレオっていうものね、見かけないような気もいたしますしね。実はね、このマイクね、外部マイクなんですけど、この世界もね、ちょっとうっかりすると沼にはまりがちな世界なんですよね。と言いますのは、万能のマイクというのはね、ありませんのでね、こういった野鳥の鳴き声だけを収録できるようなマイクっていうのはありえないのでね、どのようなマイクを使うかっていうのはね、実は難しくってね、感度のいいものを使えばいいっていうわけではなくって、私などはね、使いこなせないです。なんかの頭蓋骨だね、これね、頭蓋骨ね。なんだろう、これね、どうやらヌートリアかな。この前歯がね、すごい特徴的ですよね。前歯というか牙と言ったらいいのかな。おそらくヌートリアじゃないかなと思ってます。そうだよね、ホジロさんね。
なんですって？なんですか？しっかり取れたか？しっかり取れた？しっかり撮れた。そうね。そうですね。景色のこともそうだけど、録音の方もね、そうだね。これ頭高ですね。頭高もね、このように雪が降った時にね、こういったところにいた記憶がありますね。かつてもね。手前にいるのがひばりで、向こうにいるのがホウジロですね。ツーショットになってますけれども、ひばりもちょっとびっくりしているんじゃないかな。こんなね、天気になるとは思ってなかったのかもしれませんね。これひばりがどこにいるか分かりますかね。逆に目立つかもしれないね、雪が降るとね。ちょっと困惑しているようなね、ひばりの表情がうかがえるような気がするんですけれどもね。今日もひばりの鳴き声もね、よく聞こえておりました。そしてね、昨日なんですがね、家の玄関を出ますとね、近くの電線にツバメが2羽止まっておりました。今日もね、1羽飛んでいるのを見かけましたのでね、昨シーズンだったかな、ちょっとね、玄関のドアを開けっぱなしにしていますとね、それをね、なんか見計らったかのようにツバメがね、家の中に入って、しまってね、ちょっと出て行ってもらうのにね、ちょっと苦労したことがあるんですけれどもね。ツバメもね、そういう意味では装置が少なくなっているんじゃないかななんて思いますね。私の子供の頃はね、家の中に巣を作っていたのを思い出しますしね、どこのお家ね、幼なじみの家に行きましても家の中にツバメが巣をしてましたのでね、誰か家にいるっていうような環境もあったと思いますしね。さてこちらね、ウグイスなんですけどね、ちょっとお聞きいただきましょうか。ウグイスの鳴き声も聞こえたと思いますがね、車がね、後ろを通る音がね、右へ左へと移動するのがお分かりいただけたかもしれないですね。音の移動でね。ゴイサギなんですけれどもね、こちらの地域ではね、夏に見かけることが多くてね、冬場一体どこにいるんだろうなんてね、思うようなゴイサギなんですがね、そろそろこのように表に出てきてますかね。こちらはカワアイサですね。マガモであったりとか冬鳥がね、このようにまだしばらくいてくれるようでありますけれどもね、この季節変動に伴ってね、旅立ちの時期がどのように変化してくるのかね、そのあたりは長く観察していないとね、ちょっと変化には気づかないようなことになるんでしょうけれどもね、ちょっと気になりますよね。そしてカワセミ、久しぶりですね。これ決してね、露出オーバーではなくってね、ちょっとお腹のあたりであるとかね、背中の青い部分も淡くね見えていますが、おそらく若いメスですかね。くちばしの下の方が赤く見えてますのでね、ちょっと遠くから見てますとね、こんな感じでね、何か白いものがいるなぐらいの感じでね、もう少し成熟してくるとオレンジ色の部分がね、よくカワセミは目立つんですけれどもね、もうこのカワセミを撮影する頃にはね、すっかり、雪景色ではなくなっておりましたね。この季節に降る雪、春節という言葉思い浮かんだんですがね、時効の挨拶としてはちょっと違うんですかね。もう少し、2月の初めあたりのことをね、立春というようなことがありますので、それ以降にね降る雪のことのようでございますけれども、いろんな
言葉といいますかね、あるようですね。こういった時期の雪っていうのはね、雪の果てなんていう言葉もねあるようでございますし、淡雪ね、まさしくそんな感じでしたね。今日なんかもね、歌にもねありますよね。去年より綺麗になったね恋人ですかね、そういった方との別れを歌ったね名曲がありますけれどもね、そういった風景の中でね野鳥に出会うことができたということでお送りしてまいりました。ちょっと音声の違いお分かりいただけましたでしょうかね。このチャンネルでは兵庫県の内陸部北播磨という地域から野鳥などを撮影して季節の移り変わりをお送りしております。気が向いたらまたお越しください。そして野鳥たち、今日も一日ありがとう。